いね。香りがめっちゃいい。これ生バジル。へえ。でも作ってる途中からもうめちゃくちゃ香りが良かった。いただきます。なんかトマトが濃ゆい。うん、ジューシー。柔らかい。うん。これホールトマト？ホールトマト。うんうんうん。うん。イタリアン。